おはようございます。満点ハットです。大型で強い台風第9号は2026年令和8年7月11日午前7時に宮古島の南西約70キロにあるというふうに推定されています。台風第9号は大型で強い勢力となっており、中心気圧が940ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は40メートルで、北西に1時間20キロで進んでいる状況です。強い勢力で宮古島地方、八重山地方にかなり接近している状況となっています。宮古島市下里では11日午前3時49分に40.0メートル毎秒の最大瞬間風速を観測しています。気象庁は暴風、土砂災害、低い土地の浸水、河川の増水や氾濫、高潮、高波に厳重に警戒するよう呼びかけているところです。次に、気象庁から発表された全般気象解説情報、台風第9号の第12号を見ていきます。大型で強い台風第9号は先島諸島にかなり接近しています。宮古島市下里では11日午前3時49分に最大瞬間風速東北東の風40.0メートルを観測しました。沖縄地方では11日は暴風、土砂災害、低い土地の浸水、河川の増水や氾濫、高潮に、12日にかけては高波に厳重に警戒してください。奄美地方では11日は高波に厳重に警戒し、九州南部でも高波に警戒してください。沖縄地方では線状降水帯が発生して大雨災害発生の危険度が急激に高まる可能性があります。風の予想です。11日に予想される最大風速は奄美地方で20メートル、最大瞬間風速が30メートルの非常に強い風、沖縄地方では最大風速が40メートル、最大瞬間風速が60メートルの猛烈な風が予想されています。12日に予想される最大風速、奄美地方で15メートル、最大瞬間風速25メートル、沖縄地方では最大風速20メートル、最大瞬間風速30メートルの非常に強い風が予想されています。波の予想です。11日に予想される波の高さ、九州南部6メートル、うねりを伴う大しけ、奄美地方9メートル、うねりを伴う猛烈なしけ、沖縄地方13メートル、うねりを伴う猛烈なしけ、12日に予想される波の高さ、九州南部5メートル、うねりを伴う、奄美地方6メートル、うねりを伴う大しけ、沖縄地方9メートル、うねりを伴う猛烈なしけが予想されています。雨の予想です。先島諸島では11日は雷を伴った猛烈な雨や非常に激しい雨が降り、大雨となるでしょう。12日午前6時までに予想される24時間降水量は多いところで沖縄地方250ミリ、線状降水帯が発生した場合は局地的にさらに雨量が増える恐れがありますとのことです。最後になります。大型で強い台風第9号は2026年令和8年7月11日午前7時に宮古島の南西約70キロにあるというふうに推定されています。台風第9号は大型で強い勢力となっており、中心気圧は940ヘクトパスカル、中心付近の最大風速が40メートルで、北西に1時間20キロで進んでいる状況です。強い勢力で宮古島地方、八重山地方にかなり接近している状況となっています。宮古島市下里では11日午前3時49分に40.0メートルの最大瞬間風速を観測しています。気象庁は暴風、土砂災害、低い土地の浸水、河川の増水や氾濫、高波、高潮に厳重に警戒するように呼びかけているところです。以上となります。